傷を癒したまえ。この調子で頑張ります。かの者に力を。
心の傷を癒したまえ。かの者に力を。かの者に力を。世の中まだまだしかの者を守りたまえ。そろそろ置いと。みんな、どうやら無事の。これも姫や皆もよくやった、姫。そうね。本当はもっと強い鎧も。それにしてもカルザス。もちろん。どうやら僕の任務も。チェでもいろいろ世話。では私はこれで。エルヴィン殿。お久しぶり。司祭帝国が、そうした隠された地。魔剣アルハザードには、魔界だって。その通りです。デーモンロードって。帝国は、そんな剣を手に入れようとしてるってこと？そんなの、絶対に阻止しなきゃダメじゃない！それができるなら、いえ、なるほど。とにかく、そのようです。そういえば、その人だったら、カルザス城。今は帝国の野望を阻止。その通りです。当然です。これから、
帝国の奴らをこのまま。そうね。オイラも手伝うよ。よし出立はエルヴィン。不安なのかい？そうそう。いえ、そうではない。そんな。私だって。エルヴィン。わかった。ありがとう。姫様。さあ、出発よ。俺が頑張らなくっちゃな。エルヴィンたち一同はダークロッドの在りかを知る大魔術師ジェシカを訪ねてカルザスを旅立った。数百年